どっから上がってきたのどうやって。ねえ、かわいいね、あなたは。ねえ、うちのお嬢ちゃんになるんよね。ほら、そっから来たのね。ねえ、あっちにちょっと高さがある爪研ぎがあるから、そっから登ってきた。来た。はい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 。落ちるよ。はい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 。遊び相手がいないね。兄ちゃんたち別だからね。ほえー、ちょっと取るの。そこから帰るの？どっから帰る？すごいね。冒険長論。そっから帰らんでもあっちに空いてるんよ。ね。帰る気ないみたいです。ポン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 。パジャマね。ポンポンポン。玄関に似てるんかな、昔のね。エゴちゃんの青版って感じね。エゴちゃん茶色だからね。負けず嫌いですか？